たします。危ないですから。この列車は日暮里、上野、東京、新橋、品川の順に停車します。ご乗車ありがとうございました。川島に到着です。品川行きの車内多連行手続きをご利用ください。おはようございます。人数を入力。お子様の人数表示内容でよろしければ決定ボタンを押してください。発見します。レシートに書かれた番号のお席へお進みください。
あ、そうなんです。じゃあタンタンタン。いくよ。はい。参ります。危ないですから、までお下がりください。グリーン車がついております。
進行です。お待たせしました。9時半までで閉店が11時までとなっておりまして、はい、それで、9時過ぎたところでからモンゴルもすいません、失礼しました。もやしナムルとオクラナムで。